皆さんおはようございます。お元気ですか？今日はサンドイッチが食べたいなと思ってサンドイッチの用意をしました。ご覧いただけるでしょうか？パンに、マーガリンとからしを塗って、チーズとハム、もう一人なので贅沢に2枚ずつで、これにレタス、それからきゅうりです。きゅうり、野菜が好きなのでいっぱい乗せちゃいます。で、八百屋さんで細めのアスパラガスが美味しいよって勧めてくださって、これを茹でたのですね、塩茹でしたのをいっぱい乗せちゃいます。そこにトマトです。もうご近所の八百屋さんと仲良くしていただいてるんですよ。今日はこれが美味しいよとかって言ってくださるのすごい嬉しいんですね。で、ここに塩です。胡椒、マヨネーズ、私はこういうの好きなんですけど、ご家族の多い方は、ツナとかゆで卵、マヨネーズであえたものとか、そういうのをいっぱいこう皿に用意して、あと玉ねぎなんかもいいですよね。で、それをパンを1枚持って自分の好きなものを乗せて、で包んで食べるとか、そんなバラエティサンドって言ってますけれど、家族が多い方はそんな風に楽しめるかなと思います。一人の方はこんな感じで一人でかぶりつきましょう。で、今日のバラほら咲いてきましたよ。かわいいですね。本当になんか身近で子供が育ってるみたいでとても楽しみです。はい、それではいただきます。今日皆さんもどうぞお元気で。ではまた。